今回は木原隆一大全パート7シリーズ最終章をお届けします。この動画から初めてご覧になる方のためにここまでを短くお伝えします。4歳からフィギュアスケートを始めた木原隆一さんは20歳でシングルからペアへ転向し、高橋成美さん、須崎美優さんとのペア時代から引退もよぎるアルバイト生活を経て三浦璃来さんと出会い、育流として2023年の世界選手権で頂点へたどり着きました。そしてその後怪我や故障など度重なる試練を乗り越え、さらにオリンピックの直前2025年12月に起きた肩脱臼という試練も超え、ついにミラノコルティナオリンピックで日本ペア史上初の金メダルに輝く瞬間までを見てきました。今回お届けする木原隆一大全シリーズ最終章では、その金メダルがなぜここまで尊いのか、4度のオリンピックを戦い抜いた木原隆一さんの歩み、原点への感謝、木原運送に滲む優しさ、そして木原隆一という人の本質までを最後に一つの線として結んでいきます。それでは木原隆一の半生の物語、その最終章を見ていきましょう。チャプター17、原点への感謝、なるちゃんのおかげが響く理由。ミラノでの金メダル。スケートに捧げてきた木原隆一さん自身の人生、その全てが報われた瞬間でした。そしてここでもう一度高橋成美さんの存在に戻ります。ミラノの金メダル直後、三浦璃来さんは高橋成美さんを見つけると駆けつけて抱きつきます。続いて木原さんは、僕たちはなるちゃんがいなければ今回メダルを取れなかったと言葉にしました。育流がペアの原点に感謝している。この姿勢は木原さんという人を語る上で欠かせません。あの時ペアに誘われなければ2019年の出会いも、そして2026年の金もそもそも存在しなかったかもしれません。だからこそこの金メダルはなるちゃんのおかげ。この言葉は木原隆一さんの歩んできた歳月が確かな金メダルという事実として結実した瞬間でした。そしてそれはきっと高橋成美さん一人だけに向けられた感謝ではなかったのでしょう。金メダルの後、木原さんはインタビューで、みんなが僕の心をもう一度立て直してくれた。本当感謝しかない。そんな言葉で支えてくれた人たちへの思いを口にしています。思えばここまでの道のりには本当にたくさんの人たちの支えがありました。苦しい時期にも信じて待ち続けたブルーノ・マルコットコーチをはじめとするカナダのコーチ陣、怪我と復帰を支えてきたトレーナーや医療スタッフ、長い時間をかけて競技環境を支え続けた木下グループの存在、そしてどんな時も二人を見守り励まし続けたファンやサポーター。木原隆一さんの金メダルは決して二人だけで閉じる物語ではありません。苦しい時期に心を立て直してくれた人、前へ進む力を渡してくれた人、その一人一人から受け取った思いが最後にあのミラノのリンクへつながっていたのだと思います。だからこそあの金メダルの瞬間、木原さんの心の中にはなるちゃんの顔だけではなく、コーチ、スタッフ、スポンサー、仲間、応援してくれた人たち、たくさんの顔が浮かんでいたのではないでしょうか。そして木原さんらしい純粋な眼差しで、皆さんのおかげです。そんな感謝の思いを静かに、でも確かに伝えていたことでしょう。チャプター18、木原さんの優しさ、木原運送が示すペアの本質。最後は木原さんの優しさが見えるプチエピソードです。SNS で話題になった木原運送。木原さんが陸さんを抱えて表彰台に運ぶあの場面です。木原さんは陸ちゃんをあまり絨毯の上を歩かせたくなかった。怪我をしてほしくなかった。エッジが痛むリスクを減らしたかった。
そんな理由で持ち上げて運び始めたと説明しています。ペアの強さは氷の上の技術だけではありません。オフの数秒、数分の積み重ねも結局は勝負に返ってきます。相手を守ること、相手を気遣うこと、その当たり前のようで難しいことを陸流の二人はお互いにずっと自然にやってきた。だからこそ陸流の演技には見ている側にも伝わる安心感と信頼感があるのでしょう。チャプター19、未来へ、木原龍一さんが見ているその先の夢。けれど木原龍一さんの物語はこの金メダルで綺麗に終わるだけの物語ではありません。なぜなら木原さんはずっと自分たちの結果を自分たちだけの栄光で終わらせたくないと考えてきたからです。木原さんは以前から日本のペア競技がなかなか広がらなかった理由として指導者の少なさ、練習環境の厳しさ、そしてシングルに比べて注目や資金が集まりにくい現実をまっすぐに見つめてきました。だからこそ自分たちが結果を残すことには勝つ以上の意味があると分かっていたのでしょう。日本の次の世代がペアって面白そうだな。自分も挑戦してみたいな。そう思えるきっかけを何としても作りたかったのです。木原さんは10年後、20年後に日本のペアが変わった日があの時だったと言ってもらえるような、そんな未来を思い描いてきました。そして、その夢は金メダルを取って終わりではありません。むしろ、ここからが本当のスタートなのかもしれません。もし今回、陸流の演技を見て、少しでもペアに興味を持った子供たちが、やってみたいと思ってくれたなら、もし将来、日本のリンクにもっとたくさんのペアの選手たちが育っていくなら、その時、木原龍一さんたちが切り開いた道は、一つの快挙ではなく、日本フィギュアの景色そのものを変えた一歩になります。さらに木原さんは、将来的には、三浦璃来さんと一緒に日本でペアを指導できるようになりたい、という思いも語っています。自分たちが苦労して超えてきた。教えてくれる人がいない。環境が足りない。そんな壁を、次の世代には少しでも減らしてあげたい。その視線は、もう、自分たちの次のメダルの先にまで届いているのです。そして何より、木原さんらしいのは、金メダルを取った後も、そこで立ち止まろうとしていないことです。北京の後にも、ここで終わったら、今までと一緒。そんな思いで、前へ進み続けてきた木原さん。だからこそ今も、僕たちは変わらず、走り続けます。その言葉通り、木原龍一さんの夢は、もう、自分が勝つことだけではなく、日本のペア競技の未来そのものを動かすことへと広がっているのだと思います。金メダルはゴールではなかった。そのことを木原龍一さんはきっと誰よりもよくわかっているのでしょう。チャプター20、まとめ、木原龍一さんを一言で言うなら、ここで木原龍一さんがどんな人かを一言でまとめてみます。一つ目、挑戦をやめない人。シングルからペアへ。パートナーが変わっても、環境が厳しくても、競技そのものを手放しませんでした。二つ目、続けるための現実感を持った人。ペアは夢だけでは続きません。練習拠点、指導環境、体づくり。そういう現実を一つ一つ積み上げて、世界のスタンダードに合わせていきました。三つ目、相手を守れる人。ペアは、うまさより先に安全があります。そして安全の先に技術があります。木原さんは、その順番をずっと守り続けてきた。それが、陸流の信頼と安定感につながっているのだと思います。シリーズの終わりに、次に見る演技がきっと違って見える。もし、陸流の演技を見て、この二人、なんでこんなに尊いんだろう。そう思ったことがあるなら、その答えの半分は、木原龍一さんがシングル時代から積み上げてきた基礎にあります。
手や転校後に身につけた冷静さにあります。多くの人に支えられ、愛され、歩んだ長い年月にあります。そして、続けるという一番地味で一番強い才能にあります。この木原隆一大全シリーズを通して、木原隆一さんの見え方が少しでも深く、そして温かく変わっていたなら嬉しいです。次回からはいよいよ陸流伝説のもう半分のピース、三浦陸さん大全が始まります。木原隆一さんの歩みを知った今だからこそ、その隣で共に苦しみ、共に支え、共に世界一まで駆け上がった三浦陸さんの強さ、優しさ、覚悟もこれまで以上に深く見えてくるはずです。木原隆一物語のすべてを受け取ったその先にあるもう一つのストーリー。次回から始まる三浦陸大全もぜひ楽しみにお待ちください。いいねとチャンネル登録をいただけると次回の動画の通知が届きますのでぜひお願いいたします。メンバーシップもぜひ応援いただけるととても励みになりますのでどうぞよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。